あまりの辛さに知りたいってなったんですよね。めちゃくちゃ怒られて、あら、ま、企業買収の世界じゃねえぞここは。あのバカチャンネルはフェアに挑戦できる未来を作る国内シェアナンバーワン、日本初の株式投資型クラウドファンディング、ファンディーノ様の提供でお送りします。いつもハードシングス先輩ご覧いただきありがとうございます。司会の株式会社アノバカ広報の森まりのです。今回のゲストは前回に引き続き株式会社ココナラ代表取締役会長の南明幸さんです。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。南さんってあんなにメディアご出演されてるのにハードシングスについて話されたことって今までないんですよね。ないですね。かなりレアな動画になるってことですね。思い出すのにちょっと時間かかりましたね。それでは南さん、一つ目のハードシングスからお願いします。包丁号泣事件です。号泣されたのはもちろん南さん、ね、そうですね。前職企業買収ファンドに働いていて、うん、やっぱり相当仕事がハードだったんですよ、うん、本当に難しい案件を僕が担当していて、うん、上司がですね異常に厳しい人だったんですよね。あら、結構追い込まれているタイミングで金曜の夜12時ぐらいに仕事してて、うん、まあそろそろ今日終わろうかなと思ってたらですね、うん、上司がピッとアドバイザー陣にメールを送ったんですよ。アドバイザー陣っていうのはもう弁護士、会計士、うん、コンサルタント、投資銀行の30人ぐらいのプロフェッショナルチームですね、うんうん、今から南が状況を打開するためのアイデアを3時までに5つ出しますと。おでこれ一つも僕聞いてないんですよ、うん、メールで見たんです。初耳ってなって、うん、アイデア5つ出さないわっつって必死で考えて、うん、でメールを上司に出しましたと。6時に見ますって言ってたから多分メールの返信7時ぐらいだろうと思って、そこから僕家でタクシーで帰って、うんうん、とりあえずちょっと1時間だけ寝ようと思って1時間だけ寝て起きたら案の定7時ぐらいにメールがピッと来るんですよ、うん、すごい。で開いたら南さん全然なってませんねと、今から10時に皆さんにもう一回ご参集いただくようメールを出しておいてくださいって書いてあって、うん、もうあまりの辛さにとりあえずショックでシャワー浴びに行って、うん、もう死にたいってなったんですよね。辛い辛い死にたいってなって涙ポロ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 出てきちゃって、これ一発じゃなくてもうそういうシチュエーションで何ヶ月もやってるんで、もう 2,3 時間睡眠がずっと何ヶ月も続いてたから精神的にも参ってて、もう心も体も限界だったんですね。涙ポロポロ流しながら死にたいってなったんですけど、会社辞めればいいんだってなったんですよ、うん、あ、よかった気づいて。死ぬぐらいなら辞めればいいんだってなって、うんうんうん、でちょっと楽になったっていう、うん、いざとなったら辞めればいいと思って、うん、涙がちょっと止まって、うん、別にそこから辞めずに頑張って復活したんですけど、うんうん、やっぱり学びが一番多かった上司でもあって、うん、あ、そうなんですか。デスクで一回涙がポロって出た瞬間もあったんですけど、はい、その時に君が現場のリーダーだと、みんな君を見てると、うん、今のシチュエーションがしんどいのは分かるが、うん、君の部下がみんな不安になるだろうと、泣きたくなったりどうしたらいいか分かんなくなったらオフィスの外に出て、うん、あの気が済むまで歩いてこいと、不安な顔を見せるなと、帰ってきたら笑顔で帰ってこいって言われて、それがリーダーの仕事だろうって言われて、でも起業してからやっぱりずっとそれ守ってて、社長がなんか元気だから大丈夫かなって感じになるんですよね、うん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 、それはなんかねその時の上司に教わったんで、あの時の涙も無駄ではなかったなっていう感じにはなってますけどね。上司の人がね不安そうな顔したりとかしたら部下は不安に大丈夫かなってなりますもんね。まあ多分皆さんもチームをまとめる立場になる時ってあると思うんですけど、まとめてる人が不安な顔するとみんな不安になっちゃうもんなんですよね、うんうん、なのでそういう時こそいい顔をする、笑顔にする、大丈夫だいけるよって顔をする、うん、それが直感的に難しいんだったらそれができるようになるまで消えてもいいから、やっぱりそういう顔を作るっていうのはすごくおすすめだし、皆さんもぜひやってみたら欲しいなとは思いますね、うん、それでは南さん2つ目のハードシングスをお願いします。はい、給与遅配事件。給与遅配事件、遅れて配るの遅配ですね。やっぱ資金調達環境って2011年12年ってかなり厳しかったんですよ、うんうん、ベンチャーキャピタル回ってもなかなか OK いただけなくて、うんうん、なんとかギリギリ1社残ってそこに投資いただいたんですね、うんうん、その人がですねもともと企業買収ファンド出身の方だったんですよ、うん、企業買収ファンド時代のノリで契約書の交渉を結構きつめにいっちゃったんですよね、うん、ほうほうほう。プロフェッショナルファームだと契約書の交渉ってめちゃくちゃハードボールを投げて、うん、そこを返してできて真ん中ぐらいに落ち着くみたいな、うんうんうん、ちょっとある種のお作法みたいなところがあって、うんうん、なので僕もありとあらゆる知識を動員して返したんですよ、うんうんうん、したらですねめちゃくちゃ怒られて、あら、ま、企業買収の世界じゃねえぞここはと、僕たちベンチャーキャピタルはみんなの企業をスタートアップを応援したい気持ちでやってるんだと、うん、なのに君がこういうスタイルで交渉を望んでくるんだとしたら、うん、君は応援できないって言われて、あら、もう慌ててオフィスまで行って謝って、うん、でまあ分かってくれたらいいんだけどっていうところでもう一回交渉再開したんですけど、うん、やっぱそこのゴタゴタがあったせいでキャッシュがねえと、で創業者集まって
俺がこういうやんちゃなことをしてしまったばっかりに、うん、お金がまだ入ってきてないんだと、うん、ごめん今月給料なしでお願いします、うん、おーって言った時の2人の反応ってどんな感じでした？まあそれでも他の創業者2人ってこの難しい事業でお金をつけてきてくれてるっていうこと自体はすごく感謝してくれていて、まずいと思うけど、まあなんとか最終的になりそうだったらもういいよっていう感じで受け止めてくれましたけど、今回投資家の信頼をやっぱり裏切るような行動しちゃったなと思うんですけど、結局お金って信頼だと思うんですよ。お金を出すってその人に対する信頼があるこそだし、やっぱりその信頼を実績とかで返すからこそ成り立ってる世界なんで、よくスタートアップの人でいろんな投資家を比べてまるで業者かのように比較しちゃったりみたいなスタンスで臨む人いるんですけど、形がないお金っていうものだからこそ人と人との信頼がめちゃくちゃ大事なんだっていうスタンスで、うんうん、そこの謙虚さみたいなのはやっぱりすごく大事だなっていうのはそれ以来ずっと思い続けてますね、うんうん、それでは南さん最後3つ目のハードシングスお願いします。テレビ CM お断り事件。テレビ局って CM を流してあげるのは当たり前じゃないんですよ、うんうんうん、それ知らなかったんですよね、うん、さあ CM やるぞっていう戦略上の理由でなったわけです、うん、ベンチャーキャピタルに CM やりたいです5億円くださいって言って、うんうん、まあ5億円パッと出てきたんですよね、すぐ。よっしゃと、資金調達できたと、うん、じゃあ代理店コンペだってことで、うん、代理店をいろんな提案してもらって、代理店ここに決めました、もう制作に入りますってなって、うん、CM を作り始めたわけですよ、うん、テレビ局にこんな CM を流しますよっていうのに、うん、まあ行くわけじゃないですか、うん、まあ日本にテレビ局って100局ちょっとあるんですけど、うん、全局からお断りってきました。なんでですか？まあ一言で言うと怪しいですよね。怪しい。スタートアップで見たことないサービスで、うん、しかも物じゃなくてサービスを売り買いします、うん、みたいなものを取り扱った時に、うん、テレビ局にクレームの電話が来たら困るから、こういう業態は扱えませんっていうことで全テレビ局から謝絶されたんですよ。めちゃめちゃショック。申し訳ありませんができませんとかじゃなくて、うん、謝絶ってことができます。なかなか見ない言葉ですよね。謝絶って結構強い言葉だなと思って。強いですよね。今回はちょっととかじゃないですもんね。資金調達しちゃってるんで、うん、作り始めてるし、うん、まあ、最初の代理店に僕なら説得できるから、うん、合わせてくれと、うん、テレビ局の審査部に合わせてくれ、うん、俺が直接説得するって言ったんですけど、うんうんうん、やっぱり代理店って間にいるから価値があるので、うん、テレビ局繋いでくんないんですよ、うん、まあ、分からんでもないですけど、うん、でももうピンチじゃないですか、うん、最後温厚な僕が切れまして、うん、オタクと取引やめます、電通に変えます、うん、変えたんですよね、うん、でも電通すごくってテレビ局全部謝絶されてるんですよ、うん、でも僕が言ったら説得できる自信があるんで、うん、なんとかなりませんか電通さんって言ったら、うん、1,2 週間以内で、うん、全テレビ局の担当者を電通本社に呼びつけてここでプレゼンさせてもらったんですよ。え、すごい。で、かつ、うん、東名阪のキー局の偉いさんとのミーティングを全部セットしてくれて、すごい。で、この百何局全部ひっくり返したんです。すごい。まさか電通がここまでやってくれるとは思わなくて、あの時の電通には本当感謝で、あれがあるからここならはテレビ CM もそれから打てるようになってた。あ、そうだったんですね。それ以来やっぱりかなりのハードシングスが出ても、うん、冷静にやりきれることなんだっけっての全部オプション出して全員で一気にやりきるぞってやったら大体超えられるので、うん、きついのが来ると、うん、これを超えたら俺はもっとすごくなるって思うようになっちゃって、なるほど、もう超えた先のことをもう想像しちゃうんですね。ですね。なるほど。結局のところ大事なのって、誠実さを失わずにきっちりと、でもこれが大事なんだっていうことで言えば分かってくれる人もいっぱいいるし、冷静さ、オプションを出し切る、そして誠実にやりきるみたいなのが、ハードシングスの乗り越え方としてはもうすごく基礎の基礎になるのかなとは思います。確かに焦っても目の前のことにとらわれすぎて視野が狭くなって何ができるかを思い出せなくなるような時ってありますもんね。そうなんですよね、うん、この壁を越えたらどんな成長が待ってるんだというね、そういうメンタルで言っていただければと思います。以上、南さんからハードシングス3つ伺いました。南さんありがとうございました。はい、本当に嬉しい、レアなお話ばっかりでしたね。皆様もご視聴いただきありがとうございました。よければチャンネル登録やコメント高評価などもよろしくお願いします。それではまた来週。ハードシングス先輩は経営者やビジネスパーソンの先輩のハードシングス、人生の困難を乗り越えてきたお話をおよそ10分でご紹介するチャンネルです。この動画を通じて一人でも多くのこれから起業したいと思っている方、もう起業されている方の背中を押すお手伝いがしたいという気持ちで頑張って発信していきます。チャンネル登録お済みでない方はぜひ登録をお願いいたします。それでは今回もご視聴いただきありがとうございました。